はい、もうすでにもう手元にたくさんのお野菜があるんですけども、はい、何種類ほど作られてるんですか？うちは年間100種類ほどやってます。100種類、はい、おすごい。はい、ということで早速なんですけども、こちらがバターナッツですね。はい、バターナッツです。これやっぱりなんかちょっとひょうたんみたいで可愛らしい。そうですね、うちはこれに顔をつけてバターナツコさんっていう名前でクリーミーな感じなので、はい、あの別名がスープかぼちゃって呼ばれてるんですけど、あとポタージュかぼちゃとか、はい、ポタージュにすると絶品です。絶品、はい、ああいいですね。意外なのが生でも食べる。あ、そうなんですか。はい、これが美味しいですね。サクサク柿みたいな。面白い。美味しい。フルーツに近いというか、ちょっと甘みはあって、はいはい、柔らかい。本当なんかメロンみたいな。なんかそうですね、美味しい。生で食べれるっていうのはあんまり知られてないので。なるほど。私は横須賀野菜にはぜひバターナッツと思ってます。こちらがコリンキー。そうです、これがコリコリした食感のコリンキーです。コリコリするからコリンキー。そうなんです。そうなんですね、はい、あ、すごい簡単に。そうですね、切れるんですね。はい、簡単に切れます。はい、どうぞ。いただきたいと思います。ください。うん、本当に皮ごといけるんですね。聞こえますかね、シャキシャキコリコリしてます。うん、はい、続いてはこちら、あのたくさんこれジャガイモ。はい、これ全部ジャガイモです。はい、うちは7種類ぐらい作ってるんですけど、はい、今は 1,2,3,4 5種類あります。5種類。はい、まあ、これはあのいわゆる北あかりですね。北あかり、こういう形で綺麗な色です。フライドポテトだとか、はい、油との相性がいいので。あ、なるほど。これはですね、はい、一番の特徴はこの模様ですね。はい、はい、模様があのプロレスラーの仮面に見えるので、デストロイヤー。デストロイヤー、名前があります。面白い名前。はい、これはもうですね、まあ、切るとこう栗色の、はい、味は私はいろいろ作ってるんですけど、これが一番美味しいと思います。はい、これは切ると特徴的なさつまいもによく間違えられるんですけど、お、これまた綺麗な色に。そうですね、ピンク色に。これなん、ノーザンルビーです。ピンク色のポテトチップスとか、あとはピンク色の、ポテトサラダとか。あ、いいですね。はい、そういう映える料理ができますと。わ、これまたすごい色。これはシャドークイーンっていう。シャドークイーン、はい、紫色の料理を作るにはすごく向いてます。あ、こういう形ですね。皮は赤でも中はこういう。そうです。面白い。これなんていう名前なんですか？これはですね、アンデスレッド。そう、素晴らしい。アンデスレッド。いや、でも本当じゃがいもだけでもこんなに。そうですね、見た目も違いますし、はい、なんかおすすめの料理も違うし。そうですね、面白いですね、じゃがいも。食べて楽しいです。うん、さあ、オクラっていうとあの緑色の印象なんですけども、はい、目の前にあるのが赤いん。そうですね、赤オクラ。赤オクラ、はい、オクラってこの上に。そうですね、こう刺すようなあの槍みたいな感じですね。でも本当に赤い色ものがあったりですとか、白いものがあったりとか、はい、緑があったりしたら、確かにいつもと食卓とはまた違った楽しみ方ができますね。はい、楽しめると思います。いや、これもう新しい発見がいっぱいです。面白い、本当に。